僕の名前は平原平介。本日人生初のパチスロに挑んでおります。コインを挿入しトイレにも行き、落ちたコインも無事拾いました。ついに準備万端整いました。これも我が師荒沼巌先生のスムースなナビゲーションのおかげであります。クックック、決意みなぎるいい顔になったな小僧。よし、いよいよレバーを叩く時が来た。お客様、ドリンクはいかがですか？なんだこのお姉さんは。なんでいきなり僕に声を、なんでいきなりメニューを。僕に気があるのかな、それともぼったくりかな、絵を売りつけるのかな、世に言うつつもたせかな。平助、そのレディーはコーヒーガール。売っている客にドリンクを売るのがなりわい。その通りですわ。お客様、喉は渇いてらっしゃいませんか？渇いてる。すごく喉渇いてます。カラッカラであります。どれになさいますか？どうしよう。マンゴージュースが欲しいであります。かしこまりました。15枚になります。頼んじゃった。マンゴージュースお持ちしました。どうぞ。はい、いただきます。お味はいかがですか？おいしいです。お姉さんのマンゴージュースおいしゅうございます。それは何より。そちらのお客様も欲しいドリンクございませんか？そうだな、あえて言いよう、君自身かな。嬉しいですわ。ですが私がお売りしているのはドリンク。どれも美味しいですわよ。そうですよ。お姉さんのジュース美味しいでありますよ。美味しい。クックック。悪いが俺にはそのドリンクは不要。見たところ冷やしが足りぬな。なんですって。限界まで冷えたドリンクをお出しするのがコーヒーガールの誇り。今のお言葉聞き捨てなりませぬわ。限界まで冷やしているのはその霜焼けした指からわかる。あっぱれな心がけだ。だが問題は冷却用の氷。冷やし方が甘い。冷やし方？良いか、真のスロッターの飲み物は麺。はあ、ふんねー。クーラーボックスで無数のコインによってキンキンに冷やされたコーラ、ブハー、たまらぬわ。これぞ真のスロッターの味。クククどうだコーヒーガール、うぬも飲まぬか。しかし私もプロ、コーヒーガールの端くれ。仕事中にお客様にドリンクを振る舞われることなどできません。クックック、あっぱれな心がけだな。だが仕事が終わればどうかな。その時は一人の女でございます。ではアフターで。すごい、百戦錬磨のコーヒーガールの心をとろかすとは、なんて魅力的なドリンク。どうだ小僧、うぬも一本。はい、いただきます。どうだ味は。ラグジュアリーで、それでいてスカッとしていて、今まで味わったことのないうまさ。まさに勝利の味がいたします。その味忘れるな。今度はてめえの力で味わうんだぞ。勝利
女、すべて女。はい。その発言、振る舞いのみならず、飲料にまで真のスロッターとしての凄みをにじませる荒沼岩尾という男の生き様に、平助は改めて心を震わされた。だが、スロットの打ち方はまだ習っていない。よろしくな。